しゃみします。あー、出なくなっちゃった。助からない。もう助からないんだ綿棒突っ込もうか、私も。鼻に突っ込んでもくしゃみ出ないんだけど。うちも出ないと思うな。あれ、本当に出る人、何何は何？何って何？小寄りでってことですか？そう。めっちゃ出ますよ。嘘やってみて。すいません、ちょうど自分今ティッシュなくて。綿棒あるんじゃない？綿棒ないっす。爪楊枝ならある。爪楊枝やばい。爪楊枝爪楊枝でいいだろ。爪楊枝はマジでやめろ。よくねえだろ。